プラスチックタグ。白何出さしてんだお前。猫って普通に突っ込めんだって水に。初めて知ったおお、お前アライグマみてえじゃねえか。すごいね白。あ、ごめん邪魔しちゃった。まさかお前入んじゃねえだろうな。結構入ってるぞ手が。いやすげえ。本当だ。まさかそれ噛み砕かねえだろうな。なんで水に手突っ込めてお前地上に出たアサリビビって触ったんだ。すごくないこいつ。こんなもんなの猫って。おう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 。下げてんなお前は本当に。なんか食ってる？あ、手を舐めてんだ。あ、自分で鳴らしたのにビビってケアしてんのシロ。こんなもんなのか猫って。なんか猫ってほんと水嫌いっていうイメージあったんだけどな。まさかお前入んじゃねえだろうな。おおおおおお、お前何個パクってくんだよお前。すごいですね、しろすけさん。お前出すだけ出してさ、出したやつはどうすんのよ。何個出してんのお前。なんか全部出す気じゃねえだろうな。上手だね、しろ。あ、来たのか。あ、来ちゃった。おい、アサリ片付けろお前。まったく。上手ですね、シロさん。あ、来たのか。シロ、俺手ビシビシじゃねえの。ついでこの野郎。いいつめえっつうのおめ。
白何やってんの？白それで汚いぞ。おーおーおー、あーちゃ何やってんの？お水好きなの？ああああ、シロ、寒くね？寒くないか？乾いた？大丈夫そうですね。だんだん怒ってへこんちしたのか。間抜けすぎて。どれ、ルンバかけっから2階行くか？ここにいる？ 2 階で布団敷いてやっか？あれ前からいるやつじゃん。後ろ行っちゃった。前からいるやつだな。そうそうそう、多分。そういうことは。行っちゃったよ、シロ。シロ、怖いの？シロ、やめなさい。お前じゃ勝てないから。そもそもお前喧嘩なんてアホなやることだぞ。やめろ、シロ。いなくなっちゃった？お前の永遠のライバルだな、あれは。